願いいたします。昨日の会見で9月入学修行について有力な選択肢と述べました。ご指摘の米国議会における動向については承知しておりますが、他国の機関の動向について政府の立場でコメントすることは差し控えたいと思います。IOC のバッハ会長は延期する東京五輪で IOC として860億円を新たに拠出すると。我が国としては国際社会における普遍的価値である自由、基本的人権の尊重、法の支配、このことが中国においても保障されることが重要であると考えており、新疆ウイグル自治区の人権状況についても懸念を持って注視をしているところです。について伺います。解除地域の感染状況によっては